ギタよ、下から下から来たね。エビ、イカなど、種類も載せる。イカって言ったよ、イカ。Yeah.
尻尾があるんだろう。
ベルガ水槽前にお集まりの皆様、こんにちは。もうもなく12時30分より、こちらのベルガ水槽で、ベルガの不思議な魚の食べ方というイベントを始めます。
で、イベント中実際にベルーガたちがやってくるのは、水槽の左側のガラスの前になります。右側でご覧になる、右側にですね、いるお客様は今のうちに左側のガラスの前に、ご移動の方よろしくお願いいたします。またですね、本日、たくさんの方がいらっしゃっています。左側のガラスの前スペース、あまり広くありません。できる限り詰めてのご観覧、またですね、座ってのご観覧にもご協力よろしくお願いします。私の顔が見えるくらいであればイベント中ベルーガたちはしっかりと見ることができますのでご安心ください。それではですね、開始の時間まで今しばらくお待ちください。イベント始まるまで時間ありますけれども、先にですね、集まっていただいている方に、今ですね、こちらのプールにいる2頭のベルーガの名前と特徴を紹介していこうと思いますので、ぜひ覚えてください。2頭、それぞれ名前がありまして、まあ、今ですね、こっちに泳いできたベルーガ、名前をターニャと言います。ターニャです。ターニャですね。で、もう1頭、今こっちに向かって泳いできましたけれども、名前をグレイと言います。グレイです。両方ともメスのベルーガです。まあ、非常にですね、姿形がよく似ていて見分けづらいなと思う方も結構いるかもしれませんけど、実はですね、グレイが非常に特徴的でして、今もう一回やってきました。頭や背中、そしてお腹のあたりですね、渦巻きのような模様がついています。で、ターニャついてません。この模様で見分けていただけると、簡単に見分けることができます。まあ、大きさですけど、ほとんど変わりませんね。両方とも、700キロから750キロぐらいです。今、レイオンから来たのが、ポイントこれサーニャですね。グレイの方に模様が入っています。で、基本的にですね、ベルーガたち、こんな模様というのはですね、入ってない、つるっとした体をしているのが特徴なんですけれども、グレイにはですね、突然、何年も前にですね、この模様が出てきました。で、いろいろ調べたんですけれども、なんでだか分からなかったんですね。ですが、まあ、グレイは健康だったので、まあ、今はですね、個性の一つとして捉えてます。はい、グレイにして、で、ターニャです。で、名古屋港水族館にはですね、他にあと4頭ベルーガがいます。で、今はですね、こちらのプールにないんですけれども、1個上の階に上がっていただけるとですね、隣のプール、ご覧になることができますので、もしよかったらですね、覗いてみてください。まあ、見分ける練習をしながらですね、もうしばらくお待ちください。